前から止まるじゃん。思った以上に回ってきたとこのものが売ってたんだよ。バーが短いからキャンピングカーでも安心。キャンピングカーショー以外で初めて来たかも、こういうやつ。なんか毎週この道を通ってるような気がしてならないのは私だけ。なんだかんだ、あれ先週どうしたっけ。先週はワークマンだ。お休みではないけど、お休み。先週ね、ワークマンのイベント行ってて、もしかしたら個別で動画出すかもしれないけど、ワークマンのイベント行って、実はね、僕たちね、ワークマン公式アンバサダーなりました。そう、ブチャンネル初めてのアンバサダー、初めてのワークマンのアンバサダーになりました。正直ね、まだ何やるかはよく分かってない。はい、本当ね、意外とお話しさせていただくと、まあ、そこまで制約とかもなかったし、あの自由な感じ。まあ変な話、堅苦しいことは何もないみたいな。そうそう。で、もともとワークマンをうちも使ってるから、まあ、そういう意味ではすごい身近なブランドだったよね。そうだね、キャンプの服とかね、あったかいから結構使ってるよね。そうそうそう。だから結構ね、動画にも出てないようなものとかも実はあったりするんで、結構慣れ親しんだブランドっていうか。で、今ね、ちょうど映像出てるかもしれないけど、あのワークマンキッズで、この間のね、展示会はそれが出てて、で、うーちゃんがね、ちょっとワークマンキッズ来て、であとママがね、親子コーデみたいな、うん、やったりして、で、ほんとね、カジュアルなワークマンだよね。で、そういうのも、もう今後だから、動画の中でね、まあ、どこまでやるかわかんないけど、紹介できたらいいかなと思う。なんか思ってた念願のキッズの服が出てきてくれて、あれだよね、すごい嬉しい。なんか撥水のやつとかさ、あ、そうそうそう、 ああいうのとかもさ、あれこそ本当にキッズだよ。で、ここは多分、だから一番ね、紹介しやすいというか、どうしてもね、実際に使いやすいもの、うん、使いたかったものが出てきたから、そういうのもね、ちょっとこう紹介できるようになるんじゃないかなと。で、またね、ちょっとね、このタイミングであのご紹介になるんだけども、もしかしたらキャンバケ決め切っちゃった後かもしれないんですけど、このね、ワークマンがキャンバケに実はね、ご協賛いただけるということで、イエーイ。ちょっとね、ほんとね、今回ね、キャンバケのね、ホームページ見てもらうと分かるんですけど、協力してくれてる協力会社さんのとこに、あのワークマン入ってます。ちょっとね、ほんとね、今後ね、こういった形で、まあ、コラボもできたりとか、商品とかもね、紹介できたらいいなと思ってて、今年からワークマン公式アンバサダー頑張りたいと思います。はい、よろしくお願いします。今日は向かってんの全然違うんだよ。で、明日がね、実はキャンピングカーのイベントとかじゃなくてね、カメラなんだよね。日本のね、カメラの祭典だよ、 CP プラスっていう、まあ、あのジャパンキャンピングカーショーみたいなもんだよね。ジャパンカメラショーみたいな。あ、そうだね。地元のね、横浜でやるってことで、今回初めてだよね、 CB プラス。てか、パパは行きたいって言ってたもんね、もともとカメラが好きだから。そう、でも、ね、いつもタイミング合わなくて、まあ、地元だっていうのもあるし、ずっと行きたかったから、まあ、CB プラスね、明日。今日は、まあ、どっか高速の BA で泊まって、で、明日は一日朝から横浜、あと、うーちゃんがね、あの明日はね、あのおばあちゃんで、だ、うーちゃんはちょっと朝からだけど、お留守番してもらって、お母さん家に。まあ、なんせうーちゃんそっちがいいってこと。うん、まあ、カメラの祭典だからですよ。暇だと思う。まあ、天気が良かったらね、ちょっとね、赤レンガとかあっちの方行ってもいいんじゃない。明日寒いからね。そうなんだよね。2度。まあまあ、そんなこともありながら、まあ、今回のね、週末だね、そんな感じで、まあ、まあ、いつもともとちょっと違う感じでいいんじゃない。うん、まあ、とりあえず神奈川の方に向かって、それから、うん、今は県央から東名に入る。今日は海老名で仮眠を取ると。海老名で車中泊するの初めてじゃん。初めてっていうかさ、海老名っていつも混んでるから、うちらはあんまり利用しないよね。あんま行ったことないんだよね、基本は。なんていうの、近すぎて行かないの。行かない。海老名で休憩することはない。一番混んでる。混んでる。でもどうなんだろうね、今日くらいだったら空いてんのかな、まだ金曜。でも明日土曜日だから朝とか混むのかな。小型車、ボンちゃんのいいところは小型車なのよね。そう、入れちゃうのよ。ごめん、ほら、トラックそれなりの位置。結構斜めだよ。アホなん。あ、その辺てっぺんかな。うーちゃんに早く帰ってこいって怒られる。とりあえず帰宅。
ノンアルコールビールは売ってないので、湘南ゴールドサイダー。今回はね、とても懐かしいものたちを無駄に食ってきてしまいまして。まあ、ういちゃんが明日飲みたいっていうので牛乳。はい、イデボック。いつももらうやつ。イデボックのキャンプ場かキャンピングカー専用サイトがあって、そこでもらうイデボックだよね。そう、泊まると牛乳とかのセットもらえる。ああ、なんだっけ、梅替え。梅替え餅。ダザイフのあの通りで買ったやつだよね。これ美味しかったんだよ。これがなんか売ってたからね。そう。つい買ったの。家で食べる。全国制覇の旅、福岡で行った時だね。そう。あとちょっとつまもうかなと思って。はい、横浜といえば中華街。はい。中華街の。小籠包。小籠包。小籠包買うの初めてだよね。横浜中華街のものなんて買ったことないね。ない。そう。で、そのママが今右左手に持ってるのが牛タンでしょ。仙台なんだ。そう、仙台。なんかあれだよね。過去の行った全国制覇旅で行った時に食べたものがなんか揃ってきたね。うん、以上です。ま、あとは地元ね、小籠包は地元。明日、ちょっと雨降ってきた。こっちの方でも雪降るんでしょ。ワンチャンね。やっと本来の寒さに戻った感じだね。うん、ついにウーチャンネル長袖版ができました。嘘です。グラブルース。それ後ろも？あ、後ろすごいね。後ろなかなか派手だね。これ何かっていうと、宮城行った時に RV パークの女川、そう、女川っていう浜焼きができるね、うん、RV パークに行ったんだよね。そう。でそこにたまたま同じ日に泊まってた、もう本当 YouTube では全然関係ないよね。関係なくたまたまいた人でたまたま話してね、隣だったんだよね。ちょっとそう、めちゃくちゃノリのいい人で、でその人がやってる青森でやってる車屋さんの T シャツがこれで、送れよって有言実行してくれた。そう、青森のお土産もねちょっといろいろくれたんだけど、それと一緒にこの T シャツもくれて、ありがとうございます。そう、ふーちゃんのもある、うん、パパのも、今パパも着てる。同じでしょうか。同じ、なんか色2色ぐらいある。3色かな、黄色とその色とピンク、ピンク、うん、でもいいね、ちょうどうち長袖持ってないからね、ちょうどいいサイズだった。はい、ということでね、青森県クラブルース、今後登場するかも。車屋さんだからね、あくまでも。そう、あくまでも車屋さんだから、まあちょいちょい出てくるかもしれない。そう、ちょいちょい出てくると思う。それは女川で出会ったあの人ですっていう。よし、じゃあ海老名で買ってきたやつ食べるか。うん、あ、小籠包か。小籠包やんなきゃね。またこれも深夜に食ったら太りそうなメニューだね。深夜で眠い中着替えさせられた。ふいちゃんも立って、立ってこっち向いてモデルやってください。はい、はい、後ろ向いて。遅い動き。子供用もいただきました。ふい、うん、ちゃんなピンク。ちょっとね、子供の用のはね、ちょっとトレーナーになってたね。うん、いいよ、もうどうぞ、おやすみなさい。うん、車だよ、うん、と言って、うーちゃんはパパのベッドに行く。最近でも、うーちゃんに使われる率高いじゃん。生意気すぎる。なんなら今日はママここで寝るからね。おやすみ。今日はバンク作りません。あ、ブルブル電源入れる、まだいい。まずこれを並べないと。あ、小籠包ね。意外と偏ってる。運んだ時が良くなかったのか。てかサイダー冷やしとけよ。だって氷使うんじゃないの。ママてっきりママお酒飲むのかと思って氷買ってきたんだけど。あ、ママが、うん、だってハイボールは作れるよ。ああ、いい、今日はいいや。言いますか。電源、電源ね。 OK、今日も安定の無音。じゃあこれなんかグラスで飲む、うん、1本ずつ飲むじゃん。うん、水どれだけ持ってきた。水道、うん、満タン、満タン持ってきたの。うん、だってパパここで暮らすから。いや、この動画上は1泊2日かもしんないけど、その後の3連休の2日間、土曜日泊、日曜泊もパパここでするからね。まあママが日曜日か、うん、予定があるからね。そう、こっちで CP プラスは明日金曜行って、動画上はそこで終わっちゃうかな。そう、でもパパはその日も金曜も車中泊して、土曜も車中泊するから。わかんないじゃん、金曜ママも車中泊してるかもしれないな。
お母さんにうーちゃんお願いして飲みに行こうかっつって、うん、うーちゃん全然ママいなくても平気になっちゃって、おばあちゃん子だから、おばあちゃん子たまにはね、しょっちゅうじゃないから。うーちゃんなんなら旅行く時よりかなんか楽しみにしてたもん。よし、あ、もういい？いいよ。あ、割り箸この間ここにあったの。じゃあ湘南ゴールドサイダー入れていくよ。ピキさ、なんかペットボトルの蓋を開けるのが痛いんだよね、手が。力がないわけじゃない、痛い、皮膚が。乾杯。あ、そう、来週は大桟橋か、大桟橋でスノーピークのイベント、多分あれが出るね、トレーラー、うん、スノーピークトレーラー、なんかありがたいことにスノーピークの、まあ、そうね、高校やってる方のねから連絡もらって、気になるから見たい、ありがたい。今年はなんかいろいろあれだね、干し芋効果がすごいね。そうだね、いただきます。ワゴン食べる、これ汁がプシュするやつだよね。小籠包ってそういう食べ物じゃないの？でもあんまプッシュしないね、熱が弱かった。冷凍っていう冷凍じゃなかった、出てきた、うん、ママがそう言うから平気なのかと思って一口で食べたら結構出る。ケビナのパーキングにサービスエリアに行ったらもう全国回った気になったよ思った以上に回ってきたとこのものが売ってたね、うん、ここはあそこのあれじゃんみたいなさ、そこじゃなくても買えるんだっていうのはよく分かっちゃう。そう考えるとエビナすげえな。牛タン食う？開けてみる？ちょっと気になるじゃん、牛タン。ブラックペッパー味だね。仙台住之屋、うん、またちょっとあれなの、牛タンのあれなのかな。なんかでもさ、食べ行った牛タン屋さんはさ、分厚い系だったよね。うん、映えない皿、紫、しかもラップ、あったもよ。映えなんかないんだよ、キャンピングカードになって。キャンパーの人とかもすごいもんね。うん、それなんかさっきも話したよね、うん、動画外で。そう、キャンパーの人とかの方が見せ方ほんと上手。なんか洋服とかもみんなおしゃれなの着てんなってすごいキャンプやってる時に思うんだけど、そう、しかも汚れないんだよね。そう、すごい達人だよ、あの人たち。思うんだけどいざ自分たちとなったら動きやすい温かいものが正義みたいな感じになっちゃって。こんなもんだよ、キャンピングカードになってもこんな汚いもんだよ。見せるな見せるな見えないところなんかやりたい方だよ、ね、基本的に何でも積んでるから。そう、何でも出てくる。ゆえにこの車で移動しないと普通車を買ったとしても多分怖い。そうなの、あれはどうした、これ持ってきたみたいな。意外と今に なるとなんかホテル泊まるのが逆に面倒くさかったりするよね。うん、ちょっとだってさ、ホテル泊まる用に用意しなきゃいけないじゃん。そう、だからパパ実家帰るときそうだもん、実家に帰るのさえもほぼめんどくさいもん。あの服をさ、一式用意しなきゃいけないじゃん。そうなんだよね。いや、ホテルホテルでいいんだけどね。うん、それはそれじゃん、それはそれで行かないと。そう、なんか途中合間に入れるのがめんどくさい、うん、それだけの用意をしていくのにはいいんだけどね。うまい牛タンだね。うん、うん、あ、うまい。これブラックペッパーがいっぱいついたやつ。確かに意外とそんなでもないし、油は食べやすい。これでも焼いても美味しそうだよね。うん、このまんまでも全然食べれるけど、おつまみには最高。今日はでも出発前にご飯食べててよかった。すき家の牛丼ねそう、ウーバーでね編集に追われるとウーバーで、ね、うん、ああ結構雨降ってきたね。海老名ってさ、夜でも人多いね。うんうん、でもささっきみたいにサービスエリアも結構やってるからじゃない？そういうこと？よし、じゃあもう今日はこれで寝よう。ママたちは今日の一泊しかしないから下でね、うん、パパはいつも通りにする。ママは明日寝るかもしれないけど、ゆうちゃんおやすみ。おやすみ。ママはトイレ行ってから寝る。トイレ。よし、じゃあ寝よう。おやすみ。グッナイ。なんだかんだ8時や。ゆうちゃんもおはよう。
ぬいともに。まだ雨は降っているのかな。海老名は雨。寒そうだな今日。すごい。室温は 17.8 度あるけど、外気温は、お、海老名なのに3度しかないの。おちゃんパパの方もやってるよ。よし、ゆうちゃんパン買ってきたで。そのパン紹介してゆうちゃん。これはうーちゃんのカレーパンかな。うん、ベーコン、卵とベーコン。これパパのカレーパン、箱根カレーパン。アスパラとソーセージのやつ。あとチョコのチュロス。で、うーちゃんは。うーちゃんあれ昨日買っといたから。いいで、僕の牛乳。なんか、温泉の後に飲む。そうだね、温泉の後に飲むやつみたいだね。でパパたちはもうこのよくあれだよね、パーキングにあるやつよね。そうそう。よし食べよう。いただきます。いただきます。いただきます。同じだった。アスパラと珍しくない、アスパラ一本丸々入ってる、うん、駐車場難民なかったんでしょ、うん、消えてしまったんでしょ、うん、今までつゆ買ってたとこ。そこがまさかのね、閉業になってたよ。食べたら半年前までやったらしい。7月までだった。アホなん。うん、唯一ね、見つけたのがハンマーヘッド。ハンマーヘッドは第2駐車場、第3駐車場は絶対入れる。そうそうそう、30分330円なの。1時間で660円なの。うん、だから3時間までは、まあ、2000円以内じゃん。うん、3時間で出てきちゃえば1日上限よりか安いんだよ、うん、むしろ。で、あとは買い物、ハンマーヘッドでご飯食べたりすれば3000円で1時間無料、5000円で2時間無料。3000円だとすぐ行っちゃうじゃん、多分ご飯食べてたら、うん、まあ、ご飯を食べる、よそで食べるんだったらね。うん、そう、だから意外とハンマーヘッドが一番お得かもしれんっていう疑惑だよね。うん、まあ、朝から晩までいるんだったら絶対上限のところ止めた方がお得はお得なんだけど、まあ、高いけどね、地方に比べたら圧倒的に高いよ。圧倒的に。この間身延なんて駅前止めてタダだからね。2時間までタダみたいな。決めてご飯ってやつ。辛い辛いの。これ食べる？うん。じゃあパパにあげる。いいよ。辛くてそういうところじゃない。よし。意外と海老名は普通に泊まれたね。泊まれた。初海老名車中泊。海老名は混んでんだよな。人は多い。うん。お土産買うのにはすごいいいとこだったよ。うん。そうで今日はこれから CP プラス。相良家長ね、向かってくるんだけども、その前に道中でママの実家に一回寄って、ふーちゃんはおばあちゃんで、うん、で、パパたちはそのまま CP プラス。 CP プラスめっちゃ人いるんでしょ。そうそう、さっきね、今ね、ちょうど10時なんですけど、で、さっき CP プラスのね、ツイッターで見たんでね、とんでもねえ数の人が並んでて、あれはやべえなと思って。だってあれさ、会場のあれ下でしょ、中の渋滞なのかな、ちょっとね、人が多すぎてどこの写真なのかわかんないんだけど、とりあえず入場ゲートまでバーって並んでるみたいな。とりあえずママの実家行って、まあ、そのまま桜木町に行っちゃいます。なんか横浜っぽい。あ、ここ伊勢山ヒルズで、前がランドマーク。とりあえず目の前がランドマークで、で、ここを行くと桜木町の駅の横だね。うん、あの昔いっぱい絵が描いてある、グラフィーがあったところ。あれ良かったのに、なんで消しちゃうんだろう。あれ意外と良くなかった。名物だったよね、横浜のさ。横浜あれなんかのタイミングで消えちゃってる。消えた。でさ、そこにもののけ姫の絵が描いてあって、それ上手かったの。だって横浜ってか桜木町の横といえばそれだった。そうそうそう。あとこのなんかよくわかんない短い橋、なんだっけ、何橋っつったっけ。急なんでね、忘れちゃったっけ。昔車が下ボタンだったら大変。この横のこの高架下のところにいっぱい絵が描いてあったんだよね。そう、ここね。で、このまままっすぐ行くと、クイーンズスクエアか、うん、左がクイーンズスクエアで、目の前にパシフィコが出てくるんだけど、車が止められないから右に曲がって赤レンガに行く。うん、そうで、ここが海洋丸でしょ。懐かしい。
でクイーンズスクエアと、え、なんかすごいハゲたね、あのハードロックカフェの塗り直さないの、あれあんなだったっけ。横浜キャンピングカーショーの場所行くのね。うん、それやばいね。このコスモワールドはね、入園は無料でね、乗るのにチケット代かかるぐらいかな。そうだね、もうみんな入場してるから、ね、ここパシフィコ横浜。このマイオクロ昔なんかに帰ってる行った、特にキャンピングカーとかじゃなくて。で、右に行くとあれやろ、ワーポーだ。アクラーメン博物館ってこれの左だっけ。あ、これか。そこだよ、この茶色い建物がカップヌードル博物館。すっごいね、カップラーメンのが人気だね。あれ予約制なのかな、未だ行ったことないんだけど。すんげー人だね、カップヌードル。すごいね。で、ワープはここ、青春を共にしたワールドポーターズだよ。なんか映画見に行くって言ったらママワープだったな。あ、そう。うん。で、ハンマーヘッドの駐車場がこれじゃなくて、あ、これだね、ハンマーヘッド。安いの、あっちの方が。分かった分かった。まあ、バーが短いからキャンピングカーでも安心。そう、このね、第三駐車場見ての通り、あのバーなんです。あれ、バーの意味あんの。あれ屋根意味ある。で、ここだったらキャンカーは止めれます。あ、キャブコンを行ける。ハンマーヘッド専用だから、赤レンガとマリンウォークとワールドポーターズは駐車場のサービス券対象外なんだって。ハンマーヘッド行く人は関係ないのか。そう、2時間無料なのか。ハンマーヘッドだけ、これね、ハンマーヘッドだけ。そうそう、空いてるし、よかった。もしかしたらハンマーヘッドでご飯食べるかもしれないけど。目の前のほら、アスカが止まってんじゃん、でっかいやつ。で、こっから見ると船じゃなくてさ、建物に見えるぐらい大きいよね、船が。よし、じゃ行こう。はい。で、ゲートがここ書いてある。あれ、ママ紙持ってる。やっと着いた。もう12時44分、1位だよ。大変だった。予定だともう出るぐらいの時間。駐車場1時間ぐらい経ってる。あ、で、その B、ホール B っていうところだ。違う、その前にここで受付すんじゃない。あ、これ受付だ。プレスどれだ。あ、だから印刷なんだ。まあまあ見せて。で、これを入るのにバーコードを見せて入るらしい。あ、これのここでバーコードを見せるの。そう。まあ、すごいね、こんな感じなんだね。ハンピングカーショー以外で初めて来たかも、こういうやつ。うん、来ることないじゃん。そう、ない。ピンマイクに変えたけど、いろんなところで喋ってるから。そう、どうなんだろう、わかんない。これ、オリンパス。オリンパスと、オリンパス、タムロン。タムロン、レンズ、そうや、タムロン。ここってさ、はい、変えるんかね。あ、どうなんだろうね。ちょっと思ったけど、これ見るとだけ購入可能、買えんのかな。一脚長いジドリップを作ってる会社です。うわ、長っ長っ長っ、めっちゃ長っ。初めて見た、こんだけ長いの。え、待って、めっちゃ長ない。 11.5 メートルまで最長伸ばせる。あの、あれって何キロまで支えられるんですか。7.5 メートル、4.5 メートルだったら 1.5 キロ、2キロ、これこれ。あ、意外とスマートです。意外とスマート。ドローンで撮ったかのような感じの。ああ、はいはいはい。人が多くてドローン飛ばせないようなところ。あ、これすごい。結構規制かかるもんね。そうなんです。普通の三脚もやってるんですか。普通のサイズ。こういうの作っててポキって折って光るライト。ああ、はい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 。これのちっちゃい。バージョンのケミホタルっていう釣りグッズがあるんですよ、はい、昨日先端につけるんですよ。そこから発展していった会社で、そうなんです。からヒントを得て作って10年前から売り始めたんです。面白いね。なかなか特殊な特殊な背景。大きいブースはあれなんだね、やっぱあのキャノンとかソニーとか。そうだね、あとちっちゃいブースはこういうあれなんだ。キャノンブース、キャノンブース人すごいな。すごいね、キャノンブース。なんか撮影 してるのか。あれか、なんか試せるってやつ。うん、かもね。うん、いいね。
あ、ここでカメラを試せるんだ。あ、ここで並んでるんだ。あ、それで人がいっぱいいるんだ。画質 3D 体験。あ、3、そういうこと？あ、そういうことだ。3D だ。あ、なんか不思議。うん。ここもなんかでかくなる。富士フィルムじゃない？あ、富士フィルムだ。うん、かわいい、見て。あ、ちっこ。これ、これなんかめっちゃちっちゃいじゃん。あ、終わってた。うーちゃんに持たせた。うん、インターバル撮影。どこが携帯で見ながらやってる。そうですね、携帯で。あ、そういうことですね。携帯で見ずに撮ったものを携帯後から見るみたいな。なるほど。Bluetoothで流して、あとはアプリでもレンズの映ってる絵が見えるので、リモート撮影するときはこれが台座にも、にうーん、はい、ザブこういう感じになるらしい。面白い。これかわいいね。かわいい。これなんだ。あ、これもなんか試しで撮れますよ。モデルさんがいるのね、あれで。動画撮影体験。なんかあんまり富士でその印象ないけど。うわ、ちゃんとモデルさんがいる。なんか海外の。そう、これちょっとやってみたかったけど、めっちゃ人気。ね。どこのブースもこのタッチ&トライみたいなのがあるけど、めちゃめちゃ人気。ニコンもすごいな、あれ。人すごいね。うん、みんながさ、それぞれショーみたいなやってんだね。めっちゃ大小でダーって並んで。これは動画撮れるの？ね、そんな感じじゃないでしょ。なんならめちゃめちゃごついね。ガチだな。うん、これすごいね、 SSD くっついてる。ほんとだ。直接保存していくってこと。こんなんできんだろ、 SSD 直結。あ、こっちは並んでるものが違うんだ。もうちょっとなんか触れるかなと思ったけど、全然触れる雰囲気じゃない。ソニーはなんか真っ白だね。うん、ソニーはみんななんか被写体距離がある。やってみる。あ、これでやってみる。 α7S24 だとこんなもん。25じゃない、50だとこれぐらいより。あ、でも結構そうだね。う、結構寄れるち。うん、このレンズ新しいレンズ。はい。広角側でこう長くなる。あ、そうですよね。はい、なのでそこがまたそうすることでちょっとこう寄れるような。ああ。なるほど。そういうことなんですね、これは。広角と望遠が反対反対っていうか。ちょっと不思議な感覚になります、ね。へえ、本当だ。50ミリになると短くなる。はい。シグマです。でかないか。これいいわ。これいい。撮影しやすそう。高さも十分だ。いいよね。イルコさんに会いました。本物のイルコさんに。めっちゃ嬉しいって。やった。あともう30、30、40分ぐらい。頑張ってください。今、ミルコさん写真一緒に撮ってもらう。意外と大きくてびっくりした。ちゃんとめっちゃ嬉しいですに気づいてくれた。あ、本当。よかったじゃん。あの人の写真すごいからめちゃくちゃ綺麗。じゃあでもびっくり、本人いたわ。本人いたし、本人普通に喋ってくれたね。なんかさ、キャンピングカーショーと比べるとさ、人が多いよね。うん、ただ広くはないね。ああ、まあ出店のブースの大きさが違うからね。うん、あ、ちょ、ほら車じゃん、キャンカーの時は。そうだね、ロッカーだ。ここそう。もう今更か。もう今はもうロッカーいらないもんね。こんな感じのインフルエンサールームっていうの入れるらしいです。だから撮影する時にこのカバンを置けたんだよね。そうだ、うん、そういうことだ。上着とかさ。そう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 。そうそう、でもね、ゆっくり見れないね、これ。人が多すぎ。ああ、すんごい人気。ちょっとジンバルとかあるかなと思って、うん、期待してたけど。そうだね、ジンバルもなかったね。ジンバルはなかった。浪人とか。うん、DJI か。そうそう、そういう系はなかったから。あれは何、アクションカム系の系統に入っちゃうのかな。どうなんだろうね。まあ、またちょっとアフターパーツは変わっちゃうのかもしれない。うん、ね、ちょっとあれは違うな。うん、そう、まあまあとりあえずなんとか見れたし。じゃあちょっと観光してきますか。うん、まあ、ハンマーヘッド行く。行く。お腹空いた。うん、じゃあお昼ご飯だ。なんたってキャンピングカーが最高すぎるんだよ。
うん、無事に車に帰ってきた。荷物置きに来て、でこれからハンマーヘッドにご飯とかなんか見に行く。なんだかんだってもう3時間ぐらい、この駐車場。もう2000円いっちゃうから駐車場代。もうね、5000円分買い物して 2時間分タダにしてもらわなきゃ。なんか得なんだかお得じゃないんだかよくわかんないけど。まあ、ご飯食べるか、食べればお得なんじゃない、うん、そうだ、まあ、とりあえず行こう、うん、あれ、うん、本当に違 違うんじゃね、こっちやね、いや違うよ、合ってる、行ったことないかわかんない、とりあえず行こう。12時2分に入って今4時40分だから多分5時間分じゃん。となると通常料金で考えると660円かける5倍3300円、ご飯食べたから、ね、5000円以上使ったから2時間分は無料でしょ、うん、そうすると3時間分だけ取られてるの、そうすると2000円で収まるのか。まあご飯がなかなかいいお値段だったけど、ね、ご飯7000円したから、きっちり7000円だから、うん、高い、7000円も2000円で収まってるのか。1980円です。やっぱり1980円、予想通りね、2000円ほど。まあ5時間で立地がいいところで止められたんだったらまだいいのでは。そう、まあ横は赤レンガだからね。そう、目の前ワーポーだし意外といい場所で、ね、ここ、うん、どこ行くのにも近い。であとはもうこっから帰るだけだね。帰るだけだ。まあ、初めて CP プラスというものに行ったけど、なかなか人がすごかった。あ、パンパンだったもん。久々に桜木町を歩いたもんね。そうだね、天気が良かったらね、もうちょっとなんかね、でもいいけどね。そうそう、でも雨だし寒いんだよね、今日2度とか3度とか、ね、極寒だよ。まあお互いね、今日 お互いの実家に帰るから、まあ、そのまんまそっちに向かおうかな。人多いんやけど、こんな寒いの。そういう人多いのよ、毎週こんなんだからね、うん、夜は綺麗だよね、ここ、うん。またでも来週も横浜なんだよね。そう、ほぼ同じ場所。来週はスノーピークがあるから、そう、大桟橋でね。そう、この辺とかもね、来てもよかったんだけど、マークイズの方が見る場所。そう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 、だから晴れてればね、こっちまで来てもよかったけど、来週は晴れてんじゃない、わかんないけど。じゃあまた来週。はい、じゃあまた来週、ありがとうございました。グッバイ。久々な、ここからも、うん、バックカメラ直しました。直したら映りが良くなりました。接触不良だったんだね。なんかやっぱ汚かったんだね。ようやく通常になって。あ、もうここ横浜だよ、あれ横浜そうも。あ、これ高島屋、これ横浜阿部行こうだ。はい、ベイクウォーター。さっきパパが名前が出てこなかったけど、もう映すの大変、さようなら。よくハマってたんだね。チャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタンも押したら、じゃあまたね、バイバイ。